今日は2016年4月28日ですね。今12時44分です。朝日新聞の一面には、ヘイトスピーチ対策法案が成立しそうだということですね。与野党が修正協議で、基本的に合意したということで、民進党というのはヘイトスピーチの定義をもっと広げるべきだというふうなことを言ってたわけで、今の自民党と公明党の法案ではアイヌの人たちに対する差別の言葉なんかが入らないんじゃないかと。それから罰則とかそもそも禁止する内容になってないんじゃないかというような批判があっていたわけですけれども、最終的に合意しそうだということです。私はこの問題に関しては今の与党の案でもいいのかなというような気がしますね。基本的にヘイトスピーチは悪いんだということを明確にすればいいわけであって、これやりすぎると心配 しなければいけないのは、そもそもヘイトスピーチでないスピーチに対してまでも規制がかかるということを一番心配しなければいけないわけですね。誰かを批判すること、特に国家権力や国家権力とつながっている人たちを批判するような運動というのは社会的にいっぱいあるわけですよ。原発反対の運動しかり、それから安保法制反対にしかり、そういう本当に意味のある重要な批判行動までもがヘイトスピーチだということにされて弾圧されるようなことがあっては絶対ならないわけです。そういうことに最も気を配らなければいけないんであろう。だから本来はこういう問題というのは法律で縛るべき問題ではないのかもしれないね。一般の国民が十分批判的なものを目を持っていて、ヘイトスピーチなんかというものが百害あって一理なしのものなんだということを認識していれば、そういうスピーチをしようとする人すらが浮いてしまうわけですから、それによって本来社会的に悪いものは慎まなければならない状況というのを作り出すのが本来の健全な社会だと思います。で、なんでこういうヘイトスピーチなんていうものが存在するのか。私はこのヘイトスピーチをやることによって得する人たちがいるからなんだろうと思いますよね。どういう人たちが得をするかというと、結局国際間の緊張が高まっていくことによって得をする人たち、いわば軍産複合体ですよね。戦争が起きることによって、紛争が起きることによって得をしている人たちというのはいっぱい世界中にいるわけです。中東における過激派の紛争もそういう人たちが裏で画策しているんだという指摘はいっぱいあるわけです。いつまでたってもイスラム国を中心としたというか、彼らが一番代表的な例ですけども、彼らのテロがいつまでたっても終わらない。そしてアメリカはそういう者たちに対して空爆をやってることになってるけど全然効果が上がらない。ロシアがやったらその今までやってきた1000分の1の費用で十分効果を上げた。アメリカはこういう紛争を抑えつけようとしているように見えて、そういうふりをしていて実際にはそれをやっていない、焚きつけている。その裏に軍産複合体の意図が働いているという指摘がいっぱいあるわけですよ。で、難民が発生してヨーロッパに流れ込んだ。今度は難民に対するヘイトスピーチをする人たちが現れて、で世の中の状態が不安定になればなるほど得をする人たちは、これは軍産複合体の人たちが一番多いわけですね。一般庶民の利益にはならない。百害あって一理なし。テロの犠牲者になるか、戦争に駆り出されてそこでひどい目に遭うか、あるいはそういう紛争によって自分たちの
住んでいる環境が破壊されるか、自分の家がぶっ壊されるか、そういうことが起きる。そしてこの日本のヘイトスピーチに関してもですよ、中国や韓国や北朝鮮やアジア諸国の人たちと仲が悪くなることによって得をするのは、そういう軍産複合体の人たちですよね。だからこのヘイトスピーチをやってる人たちがそういう認識があるかどうかというのは多分ないんだと思うけども、何人かはあるかもしれないね。そういうところから金が出てる。ヘイトスピーチをやる団体に対して支援をしている人たちというのが多分裏でいるとすれば、そういう人たちがどういう人なのかということを調べれば、多分軍産複合体という枠の中に入っていくんじゃないかと私は思います。ですからヘイトスピーチなんていうけしからんことをやる輩というのは、知ってか知らずか、認識しているかしていないかは別として、軍産複合体の手先になっているという言い方していいんじゃないでしょうかね。そう思いますよ。で、繰り返し我々が確認しなければいけないのは、こういう軍産複合体の陰謀というのは世界中にあるわけで、それによって一般の市民国民が得をすることはない。彼らが大金儲けをするために多くの人たちが犠牲になってきたという歴史が延々と続いているということを忘れてはいけないということですね。今日はこれぐらいしておきます。